そこのコラボはやってたね。まあでも話題にしていかれたりはいやいやね。崩れた。同じような時間帯の番組。そうですで、それがね、昨日のちょうど朝、向こうはね、朝からお昼過ぎぐらいまでやってるんですよね。朝10時半ぐらいに喋ってて、うちの母が確認した。でも今ラジコっていうのがあるから、いや、もうびっくりしますよね。日本全国で話題になってもすぐ、あなたどういう確認できるっていう、すごい時代ですよね。もうちょっとね、こう寄せるようにしていくと良いと思います。煙がね、結構上がってるっていうことは、枝に水分が含まれてるということですね。白い煙が多いということは、はい、以上です。